すごい味の均一がやっぱされてるんですよ、ね。まあ、でもやっぱり店舗だと、はい、その店長の差し加減で、はいはいはい、ちょっと今日から飲みしようかみたいなところも、まあ、あったりとかしてるのもあると思います。でもそれも、でもやっぱ下北沢、あれは FC ですかね。下北沢は、あ、FC 店ですね。そうなんですよ。でも今日こう来させてもらって、やっぱ全然いい意味で、ちょ雰囲気もあれもなんかとても違うなみたいな。まあ、でも決められたことをきっちりやってくれてる、はいはい、あ、もう味はしっかりしたカメデさんなんで提供スピードがめちゃめちゃ早いんで、すぐまとめにパッていつも食べれる、ありがたいです。しっかりした SV さんも見える。あ、そうなんだよ。結構下北沢って結構長いんですよね。下北はですね、もう本当東京のそのカメデさんだけど、本当に旗艦店というか、はい、一番あの、ね、はい、しっかりやって見える。あ、でも FC の中でもこう結構優秀なフランチャイズさんというか。そうですよね。はい、まあ、もみんなしっかりやってもらってるんですけど、はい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 、まあ、そのさらにしっかりやってるんじゃないかな、はいはい、今韓国にも進出されてたんでしょうか。韓国は、はい、そうですね、ありますね。あ、はい、熊原さんも実際に韓国の方に。あ、僕行ってるんです。あ、行ってる。あ、今製麺工場にいる人間なので。あ、僕の店舗には。そうなんですね。あ、ちなみにこう事業部でちょっと分かれてる製麺の方に。僕は今、そうです。どうしても作る側に今いる感じなんです。へぇ、なるほどですね。あの国深さっていうのはやっぱなかなか僕ほど出ないなと思って。あれはやっぱ門外不出の一応、あ、まあ、レシピが、レシピと。なるほどですね。なので、はい、あのそのミンチを今作るまでにどのぐらいのこう、なんか期間というか、こうそのどのぐらいの本数期間が、制作期間があったのかなとか結構思ったりして。ミンチはどうなんだろうね。でもミンチも結局大将が、はい、まあ、元々考案してるやつなので、はいはい、まあ、こちら工場はそれを結局、まあ、大きなスケールに落とし込んで再現できたらなっていう、うん、なるほどですね、ところで、まあ、始めてるやつなので。あれはなんかもう、最初から逆算して追い飯とかもあるような形であの味付けにしてたのかなとか。まあ、あれはたまたま偶然の副産物なんですけど。いや、そこはやっぱ大将はその辺はやっぱ天才なんで、まあ、味に関しては天才なんで、考えてました。はい、やっぱり最終的に、まあ、残ったタレも美味しく食べてもらえるように、はい、まあ、当然ミンチが麺に絡まずに残ってしまう、はい、でタレも当然残ってしまうのも、はい、まあ、最後追い飯っていう形で、はい、まあ、全部食べていただくっていうのは、はい、まあ、大将多分考案されてるやつ。あ、台湾ってところがある。まあ、そうですね、まあ、名古屋って結局台湾で作る店多いと思うんですけど、はいはいはい、まあ、台湾イコール、まあ、ピリ辛、うん、はい、激辛とか、はいはいはい、まあ、二前さんとか、うんうん、まあ、そういうやっぱり豚肉のひき肉を、まあ、香辛子と、はい、まあ、炒めたものっていう、まあ、僕らの印象なんですけどね、はい。通常にみんな台湾ラーメン、台湾なんとか混ぜそば、台湾焼きそばっていうとやっぱこうピリ辛のものだよっていう、はい、多分印象なんじゃないですかね。アメリカとかは今のは今あったりお店はされてるんですか。アメリカとかロサンゼルスが多分、はい、郊外ですけどありますよね、はい。今後やっぱもっともっと世界とかもだから世界進出みたいなのももうされてはいるんですけども、もっともっと海外も狙っていくみたいなのは日本っていうのは。そうですね、まあ引き合いがあればあの、はい、全然味を広めていくっていうのはあの、まあ、名古屋から世界へっていう、はい、ちょっと前こと会社の中にもあるので。あ、なるほど、名古屋から世界に、はい、でもそこも全部あの大将行ってもらって、はい、現地の食材の味を見てもらって、はい、そこで現地であの当然ミンチもあのじゃあこうやったらいいんじゃないっていうふうでやって落とし込んできてもらってるんで。あ、なるほど。それでやっぱり味があの担保できてると思います。はい、1名様です。ありがとうございます。かけてお待ちください。少しお待たせしました。カレーサイバーが入りました。はい、どうぞ。はい、お待たせしました。味 OK です。はい、どうぞ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。
あー、じいちゃんこっからでいいよ、3分で。何立つありませんです。ありましたよ。